恭平です。最近パールから出たイーマージというね、しっかり組み立てたいと思います。ハイハットはスタンドを使うので、はい、モジュールで出たんですか。うん、ああ、キクズが入ると故障しちゃうんで、はい、キャンプとか得意するべきね。キャンプ、あ、でもキャンプは好きだけど、うん、あのずっと火を触ってる人です、火起こしというか。あ、そういうことです。ドラム TV って、そうそうたるドラマーが本当ですよね、山ほど出てる、このね、不思議ですよね、何があるか。チャンネルにだってもうなんかすでにトシさんもなんか出てたりしてねじゃあ、あと誰が出てくるんだろうね白川先生からちょっと聞いたんですけど、トシ永井さんとは関係が。トシさんは僕が上京してきた時に、はい、まあ、あのやってたバンド の、はい、そのメンバーが宮崎出身だったんです、でトシさんも宮崎出身っていうの で、ちょっととあるつながりがあって、まあ、東京に出てきたから、はい、この人に電話かけてごらんって言って教えてもらったのがトシさんの電話番号で、でまあ半信半疑で電話かけたらちゃんとグレーのトシさんが出てあのまあなんか聞いてるよ話はみたいな、で一回ライブあったら行くからって言われて、来るはずもないと思って、じゃあいついつライブあるんでって言って教えたら本当に来て、でもその時のお客さんって多分まだ 3,4 人ぐらいしか僕らのお客さんいなくて、本当上京したてだったの でそこにトシさんが現れて、対バンみたいな感じなんで、そうまあもう緊張はするけど嬉しいの半分、はい、緊張してもうテンパっちゃって、ですごい、ライブ終わってからいろいろアドバイスくれて、今日はちょっとあんまり時間がないから今度改めて会おうみたいな感じで、当時そのバンドでみんなで住んでたから、そこに行くって言ってくれて、ボロボロの家出しと思ってたのに、もうそこになんかもう宮崎のお土産とかお酒とかを山ほど持ってきて、よし朝までやるぞみたいな、もうそこからもうお世話になりっぱなしで、もう十何年かな、そうなんですね、10年とか経つのかな、だいぶ長いお付き合い。そうで、自分がそのパールのエンドースするきっかけというか、まあ、紹介してくれたのもトシさんだし、ね、ここで今トシさんのコースがあって、はい、それのアシスタントも月に何回かさせてもらってるし、そんなご縁です。でもね、そう、はい、東京に来て一番初めに渋谷で見かけた有名人がトシさんだった。道玄坂歩いてて、あれグレーのトシ長いとドラムだみたいな言ってた人に今こうやってなってるから、はい、自分的にはちょっと不思議で仕方なくて、あれはね、でもなんかその何年か後に一緒に道玄坂歩くとは思わなかったな。何があるかわかんないですね。わかんないですね。ドラムを始めたのは何歳ぐらいなんですか。ドラムを始めたのは中学校に入ってからすぐぐらいかな。きっかけは始めたきっかけは、まあ、ドラムにちょっと興味があったのもあるんだけど、はい、僕の行ってた中学校っていうのは、まあ、文化祭がね、まあ、どこでもちゃんとあるけど、はい、ちゃんとオーディション形式でバンドがオーディションされて、受かった人は出れるみたいな、そういう形式の学校 で、はい、でたまたま先輩がオーディションのために借りてきたドラムセットが YOSHIKI さんの透明のセット、はい、あ、もう全く一緒のあのレプリカの同じようなやつで、ツーバスのセットが、あの音楽室っていうか組まれてて、なんだこのかっこいい楽器はみたいな、もうそこでもう一目惚れしてこの楽器やろうと思って、そうっていうのがまあ一番初めのきっかけ、当時聴いてた音楽は、まあ、ちょっと分かる人は分かると思うんですけど、ビジュアル系のデランジェとかジキルとかも聴いてたし、まあ、それこそマイクスも聴いてたし、でグレーとかも当然聴いてたから、今ね自分がやってるジャンルとはまた全然違うけど、きっかけとしては、まあ、いわゆるジャパニーズロックというかビジュアルというか系がきっかけでした。そう、どうこう言ってるうちにね、あ、もう完成ですか。これもう完成ですね。線も繋がったので、
譜面にわざと書いてコピーすると、あ、こういう風に叩けばいいんだって分かる。耳だけでずっとコピーしてどうだろうってやるよりも譜面に書いた方が分かりやすい、はい、道しるべですね。スコアパレード。The beats are grooving.